I love how my headphones pop there, but hey guys, this is your friendly neighborhood Lisa Foxy, and welcome back to SD Gundam Battle Alliance. Let's go ahead and hop right into it and carry on with our adventure. Last time I believe I managed to also level up my Queen Gundam Zero, which I truly was hyped when I could do that, so I believe we got some missions that I think we definitely going to do our best to finish. Man, but that last mission was a little tough. Alright, let's actually do this gun. With these guys still, and I'll max them out, and then I'll head on to the next team slowly. Cosmic Era の歴史、ユーラシア西部、ドイツのベルリンだね。地球連合軍のデストロイガンダムとの決着ね。状況はブレイクミッションの時と変わらず？データを見る限りはそうだね。ただ、前回失われていたデータは全て元に戻ってるよ。第2次夜勤ルーエ攻防戦の英雄キラ・ヤマト君のフリーダムガンダムね。それにザフト軍の強襲揚陸艦ミネルバもね。つまり向こうのエースパイロットが出てくる。確かシン・アスト君、彼がデストロイガンダムのパイロットエクステンデッドの彼女と知り合いなのよね。そう、連合軍第81独立機動軍ファントムペイン所属ステラルージュさんのね。地球連合軍の強化兵とザフト軍のエース、敵対する組織同士の共感、あの時と同じね。宇宙世紀のティターンズとエウーゴ、これも意図的に用意されたブレイク現象なのかも。ともかくこれで役者は揃ったよ。ステラさんの上司ネオロアノーク大佐も出てくるはず。そして私たちがやるべきことも決まってる。行きましょう小隊長。少なくとも今はまずはモビルアーマーを止めないと。ミネルヴァにはアスラン君もいるんだけど、前の戦闘で蒸気が切り刻まれちゃって。彼が出られないってそういうこと？まさか怪我してるの？大丈夫、アスランは無事だよ。よかった。でも戦力的には大幅ダウンか。彼の代わりに今のザフト軍のエースが出てくるよ。インパルスガンダムのシン・アスカ君。そうか、守るべきもの。彼は分かってくれるんだろうか、この戦いが。まもなくベルリン市街。ミネルヴァの動きはまだないけど、連合の方はファントムペインの隊長機が出撃したよ。確かドアノーク隊、デストロンで援護に出たのかしら。敵をここで食い止めるんだ。そこ、そこだ。援軍はどうした？ファントムペインは不利だ。あいつら、なんて大きさだ。こんな怖いもの。ああ、気をつけろステラ、そいつはフリーダムだ。手ごわいぞ。なんだろうと私は。そうだステラ、出ないと怖いものが来て私たちを殺す。怖い。ディストロイガンダムすごい耐久力。高電子リフレクターに加えて特殊装甲の関係でビームが効きにくいんだよ。小隊長、イグザムやサイコガンダムとの戦いを思い出して。みんな消えろ。こんな無意味な破壊やめろ。やめるんだ。くそー、やらせません。フリーダムめ、なぜネオの邪魔をする。怖いやつ、消えろ。ザフト軍のモビルスーツこちらに接近中。あれは確かインパルスか。ステラ、焼き尽くす全てを。何なん
んだよこの化け物は。このどうしてこんなことを、なんでそんなに殺したいんだ。今の動き、彼はもうここまでの力をつけている。こいつさえ落とせば。やめろ坊主。何を、あれに乗っているのはステラだぞ。何をやっている、的になりたいのか。インパルスのパイロット俺だよステラ。わからないのか。いや、死ぬのは嫌。怖い。ネオ大佐はどこから通信を。上空で制空権を抑えながら指示を出してる。どうにかして無力化しないと。あのウィンダム、なんで。そうか、そこだ。何、ネオ大佐さんのウィンダム撃墜を確認したよ。これで。お疲れ様、小隊長さん、犬姉さん。あの結末は、史実の通り。気を落とさないで。こんなの、あの時と同じじゃない。フリーダム、インパルス、そしてデストロイ。ガンダムが関わる歴史は変えられない。あの後、キラ君とシン君はどうなるの。最悪の方向に進んじゃうんだよね。デストロイと敵対したフリーダムガンダム、キラ君に対してシン君の敵外心は限界にまで達しちゃう。あんたがステラを殺した、止めようとしたのに。でも彼女は錯乱状態だったのよ。実際フリーダムガンダムの姿を見ただけで。そういう理屈じゃないんだよ。シン君は全対戦のオノゴロ島攻防戦で理不尽に家族全員を失ってるから、なおさらね。理屈じゃないから納得もできない。だから戦争は終わらないということなの。ブレイク現象によってはまた彼らと会うこともあるかもね。多分運命のガンダムに導かれて。ガンダム、宇宙世紀とコズミックイラ、異なる歴史で類似した避けられない悲劇。私と小隊長はそれを管理システムに意図的に見せられている。
been always just rough, man. They're past. Alright. So, almost level 30. Alright, so like I said, I was gonna level these guys. Eventually I will get stronger team along the way.星のくず作戦、歴史を変える一撃を見届けに行くんだね。どうやっても落ちるのね、コロニーは。何度も言ってるけど、コロニー落下を阻止することが私たちの役割じゃないからね。分かってる。トゥルーの状況は？ブレイクミッションの時、ハーメスがいたことも気になるし。阻止限界点を超えることは変わらないよ。今回は浦木中尉と我藤少佐の戦いに立ち会うことになるかな。ただ揃ってる各種データがどうにも怪しいんだよね。トゥルービッション、宇宙世紀 0083 トゥルービッション。ブレイクミッションでもないのにどうおかしいの。実際に戦う小隊長にとっては死活問題よ。お互いガンダムを失ってるから新しい機体でシーユを決することになるよ。浦木中尉はトリントン基地で見たガンダム試作3号機よね。もしかしてガトー少佐の機体に問題が。実は全部のデータに異常があるんだよ。ブレイクミッションでハーメスが静止データまで破損している可能性があると言ってたけど、それね。でもバグってるデータなのにどうしてトゥルーミッションとして成立してるの。ユダ、止まるよりはいい。ユダ、それも含めて確認しないと。そんな状態で史実を成立させる、小隊長、ヘビーなミッションになりそうよ。浦木中尉は戻ったの。ユノ姉さん、あれ去った連邦に属さねば貴様も苦しむことはなかったろうに。アイスフィールドだ。ガトー、ここで決着をつける。もはや語るまい。カエさん、先に出ます。ガンタンク、発進よし。ハヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン、出るぜ。ライブユニットは壊されたけど、試作3号機は無事ね。いや、おかしい。アームドベースオーキスが機能してなかった。武装コンテナのブースター、ビームを防ぐアイフィールド発生機も全部。本来の歴史と状況が違うってこと。阻止限界点を超えた今、この近くにいるのは浦木中尉のアルビオン隊だけのはず。でもサラビスやムサイは展開してるわよ。史実通りなのはソーラシステム2が損傷していることくらいなんだよ。静止データにも影響があるっていうのはこのズレのことなのね。このままじゃソーラシステム2の照射から浦木中尉さんは逃げられない。え、あれってもう損傷してるって。残ったミラーからもう一射来るんだよ。盾になってくれるアームドベースがもうない。じゃあ私たちが中尉を連れて脱出しないと。小隊長さん、駆け抜けるよ、この嵐を。調査の邪魔はさせん。くれ、これはどうだ。一気に行くぜ。落ちる。
すまない、援護を頼む。増兵どもがどれほど出ようと物の数ではない。ジェイさん無理はしないで、エンドロビームじゃないんだよ。ここで引いたら負ける、前に出るんだ。おのれ、このアナベルガトーは3年待ったのだ。貴様たちのような分別のない者どもに我々の理想を邪魔されてたまるか。ジオンの魂を具現化したこのノイエチール、連邦の期待ごときに押されません。こんなところでモタモタしてはいられないんだ。ソーラシステム照射まで離脱しないと。急いで。負けられないんだ。我々はスペースモードの真の解放をつかみ取るのだ。地球からの悪しき呪縛を我が正義の罪によってな。それがこんなやり方だなんて、一体どれほどの犠牲が出るか。我らの大義の邪魔立てをする者は排除するのみ。どんな理由でもどんな大義でも人を死なせて何の正義だ。大貴様などに話す舌を持たん、戦う意味さえ返せぬ男に決着をつけるまでお前を追い続ける。しかし私の勝ち戦に花を添えるだけだ。そして貴様に話す舌など持たぬと言ったはずだ。まだやられるわけにはいかないんだ。のぶつけ合い。でも今の紫咲さん動きじゃ無力注意は。モビルアーマー相手じゃどうしても力負けする。小隊長さん、その分は手数で補って。これはどうだ。当たれ。トライツ逃がしましょう。問題ない。これを回復する。クソ、まだ食らえ。まだやれるぞ。ことを成し遂げてこそ我々の後に続く者が生まれる。私は星のクズを完遂する。おう、裏木、やらせはしない。ガト裏木注意だろ。誰も止められんのだ。ガトー、私はただ駆け抜けるだけのこと。何？ガトー、我々の真実の戦いをもちろんように伝えるために。ガトー、ジェイさん、おっちょだめ。もう時間がない。ブレイクアウトするよ。後の世に戦いを伝える。その集積データがG ユニバース。ガトー is something. ブレイクアウト成功。自動修復モードアクティブ。時系列が完全に壊れてたけど、自動修復で大丈夫なの？ユノ、安心しろ、ユノ。自動修復モード終了後、トゥルーミッション再登録。起きた事象を正しく再配置するって感じかな。ウラキチュウイとガトー少佐、二人の戦いはこの後も続くの？ううん、決着はついたよ。正確にはもう永遠につかないと言えるかな。どういう意味？ガトー少佐はアクシズ先遣艦隊、後のネオジオン軍と合流するために去ったんだよ。連邦艦隊の包囲網が完成した後にね。そして残った友軍機と共に正面から特攻した。ウラキチュウイと戦うためにコロニーに残った時点でもう覚悟はしていたのかもしれないね。いいか、一人でも多く突破しアクシズ艦隊へたどり着くのだ。我々の真実の戦いを後の世に伝えるために。そんな、それがガトー少佐の最後。それじゃ裏木注意は核攻
攻撃用の機体を含んだガンダム開発計画の記録は全て抹消、つまり存在しないことになったんだよ。だから注意さんの戦いはなかったことになった。試作2号機強奪から始まったアナベルガトー少佐との因縁もね。それが戦士なの？この G ユニバースじゃあるまいし、記録を消したからって事実が消えるわけじゃ。それが正しい歴史とされていくんだよ、宇宙世紀ではね。歴史の改ざん、そんなことが許されるの？兵士たちの戦いはなかったことにはならない。理不尽な歴史を変えること、それはそんなにいけないことなの？Alright, so we unlocked some new places. Or one of them. Alright, before I do that, let me make sure I level up. Oh man, that looks like trouble. Level 27. Well, we'll see what we can do. Outer Age W096's Trinton Base. Break mission's time was large mobile armor was absent. Instead, the Zeon Army's aces are assembled. And all of them are first-year soldiers. This time, it's okay, right?ノープロブレム。敵は宇宙世紀 W088 第一次ネオジオン戦争時の残党軍だね。ニューギニアを本拠地とする地上部隊、モビルアーマーはシャンブロ。6年の歳月をかけて開発されたジオン残党軍の虎の子ってところだね。13年前のガンダム強奪事件、そして今回のラプラスの箱の座標、トリントン基地呪われてるんじゃないかしら。実は一年戦争の頃から核をめぐっていろいろあった場所だし、あながち間違ってないかも。正しい歴史ではベルリンでデストロイガンダムと戦っていたユニコーンガンダム、バナージ・リンクス君が来るのよね。そうだね。あとはリリー・マーセナス少尉も来てくれるよ。それは頼もしいじゃない。リリー、ベルリンで様子が変だった、大丈夫か？確かに敵を説得しようとするバナージ君に妙にイライラしてたみたいだけど、彼は優秀な軍人よ。彼も史実に従ってちゃんとバナージ君をフォローしてくれるはずだよ。それによって彼もまた選ばれて、いや選んでしまうことになるんだから。え、何の話？何を？市街地に高エネルギー反応だよ。カイさん、先に出ます。ガンタンク、発進よし。ハヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン、出るぜ。前方、市街地にモビルアーマーを確認。サクラ、ユニコーンガンダムは？上空にそれ付きの航空貨物船、ガラシュールが来てる。え、どうしてそれ付きの船にいるの？バナージ君を支える大人たちは連邦にもそれ付きにもいるってこと。確実に言えることは彼は戻ってきた。正しい歴史を紡ぐためにね。頼むぞユニコーン。俺は箱の鍵じゃない、人間だ。そしてお前は人の力を増幅するマシーンなんだ。お前はそのために作られた。人の心、悲しさを感じる心を知る人間のために。だからもう乱戦状態なのね。ジオンの地上残党軍が出張ってきてるからね。基地だけじゃなく港にまで戦線が拡大しちゃってる。今の私たちは地球連邦軍だから、こっちも放ってはおけないんだけど。対応は任せるわ、小隊長。でも私たちの目的はあくまでモビルアーマーよ。
ビルアーマー、シャンブラー、思ってた以上にでっかい。第一次領事音声、この時を待っていた。お父様、お母様、私の姓は父と母、その同胞たちの魂の胸を晴らすためにある。お前たちが悪いんだ。俺は彼女を止めたい。止めなきゃならないんだ。ガンダム、俺に力を貸せ。つのわれ、そこにいるのはバナージなの？裏切ったというの？モビルアーマーのパイロットとバナージ君の知り合い。ジオン残党軍鬼ガーデン勝利。バナージ君はバランシエールにいた時にね。箱の封印が解かれる。あなたたちは引け。箱の鍵がなぜ邪魔をする。私たちはずっと回り道をしてきた。邪魔をすれば踏み潰す。自分たちが地獄を見てきたからって、それを他人に押し付けちゃダメなんだ。説得するつもりなの？彼は戦うため。なぜこんなことをするんです、ロニさん。 So I would land right in that。 そのために生きてきたからだ。お前には感謝しているよ。この恨みを晴らすことができる。責任の恨みを晴らす道を開けろ。やめるんだ。母の苦しみ、父の無念、分かられてたまるものか。父の意志を継ぐためだけに生きて、私は今ここにいる。彼女はジオン残党をまとめた資産家の娘さん。ご両親は連邦の残党狩りで殺された。親の敵討ち。リディ勝利、あれを止めないと町が。このパイロットに何を言っても無駄だ。破壊するしかない。力ずくでは何も解決しません。彼女は囚われているだけなんです。本心じゃない。聞いてくれ、ロニさん、これは君が本当にしたいことなのか。本当の君はそれでいいのか。私はこの日のために全てを捧げてきた。他に生きる意味なんてない。見つけるんだ、憎しみや怒りが生きる意味なんて悲しすぎる。理不尽には怒るのが人間だ。人は神じゃない。俺は お父様、お母様、ごめんなさい。私はバナージ君の呼びかけに反応した。何？あ、戦況の方に変化があったよ。おお、娘のザクワンスナイパータイプの撃破を確認。残党軍リーダーヨンムカーペス少佐。連邦がまた奪った。私を守ってくれた人、最後の家族を。ロニさん、私の居場所はもうここだけだ。抗えないのさ、現実には。邪魔をするな。思い知れ。このよどんだ黒い感覚、こんなものに染まっていくことに意味なんかないよ。ロニさん、子供が親の願いに目に定めないで。Finish! Oh, it took a hit there, but ロニさん、oh, man. 戻ってくれ。可能性に殺されるぞ。そんなもの捨てちまえ。ああ。Hey, wow, that is. え、勝手にブレイクアウトした。モビルアーマーとの戦いはどうなったの？トゥルーミッション再登録完了。ユノ、ミッション成功。ユノ、大丈夫だよ、イノ姉さん。シャンブロはビームマグナムの直撃で撃破。史実通りにね。強制的にミッションからブレイクアウトされる現象、バグなの？再現性はあるのかしら。これ、Gユニバース側の仕様みたい。人の思念や大きな感情のうねり、そういう不確定なものが大きくなりすぎると、オーバーフローを防ぐために強制的に排除される。そうか、本来の歴史にとって私たちはいてはいけない異物だものね。じゃあ、私たちが排除された後、バナージ君は
撃ったのね。やっぱり最後は撃つしかなかった。それが戦争なのね。撃ったのはリディ少尉だよ。ユニコーンのビームマグナムを奪ってね。バナージ君は撃てなかった。彼が撃つ直前、ロニ少尉さんから説得に応じるような言葉が出たんだよ。バナージ君の思いが通じたの？それじゃ戦いを終わらせることができたんじゃ。だからリディ少尉は撃った。どうして？もし人が分かり合うことで戦争がなくせるなら、今まで兵士たちがしてきた殺し合いは何だったのかってことにならない？それは彼らの戦争を冒涜するものだったのかもしれない。あなたそこまで考えて？ AI であるサクラがここまで人間の思考を理解できるものなの？そしてリディ少尉さんはその引き金を引いたことで資格を得てしまった。資格？何の？ガンダムを選ぶという資格をだよ。小隊長さん、エクセレント。このディレクトリで起きたブレイク現象は全て修復。トゥルーミッションも一つを除いて再登録完了。ガンダムファイト、ガンダムファイト。未来世紀の時代ね。結局私たちがガンダムファイトを巻き起こしただけだったものね。ドモンカッシュ君と東方先生ことマスターアジア師匠のデータがこのディレクトリにないんじゃな。彼らのデータを探してすぐにでも次の階層に行きたいところだけど、問題はいろいろあるのよね。なんでわざわざ暗号化するんだかね。男の子って思わせぶりな態度をかっこいいとか思ってる節があるからな。かっこいい、かっこいいのだよさくら。暗号解読は解析用プログラムがまだよ。ハーメスから接触がない方が気になるわね。量産型ラトレイヤー、ミスターに見つかった件ね。自分が制御用プログラムを作ったモビルスーツに捕捉されたってのは皮肉だけど、明らかに管理システムの制御から外れてたし、今頃デバッグされてるのかも。それはない。ダミーの記憶をかまされている今のサクラは知らないだろうけど、彼は人間だから。あ、そうだ、犬姉さんに頼まれてたどの歴史にも存在しない機体のことだけど、ハーメスが乗ってたモビルアーマーね。そう、それ戦車みたいなプラグインPってやつと、爆撃機みたいな飛行型プラグインH、 2機ともどの歴史にも属さない機体だったよ。ガンダムラトレイヤーとの関係は？私の権限だとデータベースはやっぱり閲覧できなかったんだけど、変なんだよね。登録ミスじゃないと思うんだけどな。なんだ？何が変だ？さくら、なんかデータ上ではガンダムラトレイヤーと同一の存在ってことになってるんだよね。当然中身は個別の機体データのはずだけど、前期あのバグメガネが乗ってたわけだし。状況は分かったわ。もう少し調べてみて、さくら。ユゴ、次のディレクトリー。ここでできることもうない。次のディレクトリー。そうね、未来世紀のトゥルーミッションを再登録するためにもガンダムファイターの指定を見つけないといけないし。アイさん、じゃあまたガベージスペースを見つけて、そこから次の階層へ潜るよ。それはまた任せるから、私はサボり続行中。あなたが防壁破り用のコードを組んでハロとよろしくやるように。前のディレクトリー同様、今回も私は手を出さない。何か動きがあってもいいと思うけど。まあそう言うと思って、ジーデモリッションもパスコードはもう用意してあるんだな。さすが有能ナビゲーター。じゃあハロ、さくらの言うことをよく聞くように。ハロ了解、よろしくやる。さくら、パスコードなんだ、パスコード。私のこの手が光ってうなる。ガベージ開けと輝き叫ぶ。砕け、必殺チーデモリッション。
ガベージスペース侵入成功。ガベージスペース侵入成功。もう慣れたものね。この先も任せるからよろしく。私は早速暗号解読の続きをするから次のディレクトリへ。アラートアラート、エマージェンシーエマージェンシー。さすがにそんなうまい話はないか。さくら、何が起きてるの？正体不明機が接近中。データ照合はガンダムナトレイヤー。パイロットはハーネスマーキュリー。無事だったか、それとも。いや待って、犬姉さん、それにしてはこの反応大きすぎる。さくら、でかいってなんだ。さくら、単純に全体がでっかいの。なのに識別はガンダムナトレイヤーなんだよ。あ、それってさっき言ってた。うん、まさにデータ上だとラトレイヤと同じ存在の何かって可能性が高いね。小隊長、出撃をお願い。相手はガンダムなのかモビルアーマーなのか巨大なガンダムなのかわからない。気をつけて。It looks like we're back with our Zero vs. Epion thing with the chaos mode. Okay. ガンダムラトレイヤー、モビルアーマー、コネクティングシークエンス、プラグイン P、 データリンク合体完了しました。おー、that's nice。一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン出るぜ。クネウマブル、戦闘フェーズにシフトします。戦車型モビルアーマーと合体した。識別はラトレイヤなのに反応がでかいってこういうことだったの。 SACRA/1351420、 機関命令が出ています。はあ、そんなのもらってないよ。ハーネス、明らかにおかしい。人格データを完全に書き換えられたみたいな。エラー、モニターできません。破損データとして処理します。私の方こそ管理システムにアクセスできなくて困ってるんだってば。エラー、モニターできません。エラー、モニターできません。管理システムはサクラにモニターできてない。この程度。俺だって、そこ俺だ。損傷は軽微。警告します。警告します。警告？何？SACRA/1351420。防壁破りプログラムは違反行為となります。しょうがないでしょ。ユノ姉さんがやんないんだから。ユノ・アスタルト、ナビゲーターシステムによる不正プログラム制作を中止してください。どうやって次のディレクトリに行けっていうの？ナビゲーターシステム以外によるプログラム制作を行うようにしてください。つまり、ユノ姉さんにやらせろってこと？やっぱり、私のプログラムには当てることが目的。そこだ！
動く。当てる。Guys are trying to hang in there. これはどうだ。かわせるか。くらえ。ちょっと問題ない。Hey. やだ。そこだ。これで決める。損傷率 50% オーバー。船馬ブルの稼働データを更新します。Not be too careless. 反対してるくせに、淡々とデータ更新してる。敵データの収集を行いつつ、戦闘行動を継続します。Oh my goodness. 収集したデータを反映させるモビルアーム。他にもあるのかしら。普通に加えたら、あれだよね。ええ、モビルアーマーはもう一機いた。本人格に当該事項に対する発言権限はありません。聞く耳持たないってことだね。答えられないということも答えよ。 Oh no. Oh no, don't save me. 早いよ。終わりはしない。そこ。75% オーバー。被害拡大。データのバックアップ処理を開始します。船馬ブル、データリンク開始。リンク先は先は Oh, I shouldn't have stayed there. 俺だ、レディー・ユノ。ハーメス、正気に戻ったの？長くは介入できん。いいか、以前渡した暗号データの解析を急げ。サクラのダミー記憶もそこに。エラー。人格データの再構成を実行。マスターハーメス、リカバリー完了。バックアップ処理を実行しつつ戦闘行動を継続します。倒すしかないの？でやっ撃ちます。くそ、まだか。船馬ブル撃破されました。秘密保持のため機体をデリートします。見事だ、小隊長君。レディーユの暗号解析だ。忘れるな。そして俺のようにはなるな。さらばだ。待って、ハーメス。モビルアーマーのデータ消失を確認。あの赤メガネどうなっちゃうんだろう。一度イリオンステーブルに戻るわ、サクラ。あなたに伝えなきゃならないことがあるから。作戦終了、協力感謝するよ。Good teamwork with my guys. They are great. ガンダムラトレイヤ、反応消失。おかしなことだらけだね。ラトレイヤ扱いのあの合体モビルアーマー、そしてハーメスは明らかに別人格になってたし。あれはどういうこと？ダミーの人格データ？いや、人格データを上書きされたんだと思う。バグ修正じゃなくて差し替えられちゃった感じかな。それで管理システム側のメッセンジャーボーイにされたと。でも何度か正気に戻る時があったけど。そうなんだよね。 AI の人格を上書きしたなら前の人格のデータは消えちゃうはずなんだけど。彼は人間よ、私や小隊長と同じね。え、どうして断言できるの？まさか姉さん隠れて会ってたとか？
あなたもその場にいたというか、次のディレクトリに着いたら話すわ。話すというか、あなたの記憶を呼び覚ます。隠してたのってそれなの？ごめんね、さくら。時を待った方がいいと思ったの。絶対に向こうから今回みたいな動きをしてくると思ってたから。私の超絶プログラミングテクニックを参考にしたいというわけじゃないとすると、それじゃあ、あの陰湿赤メガネが暗号データを解析しろって言ったのは分かったということでしょうね。この G ユニバースでその管理システムは何かをしようとしてる。本来の管理業務とは違う何かを。ただ予想しているだけじゃ始まらない。次のディレクトリーへ進まなきゃ。さくら、 G デモリッションのコード入力して。ラジャー。じゃあどうし、ハロ君、次のディレクトリへのコードをインストールするよ。さくら、よし来い。さくら、防壁破りプログラム G デモリッション、次のディレクトリへのコードインストール。インストール確認、インストール確認。レディーユノ、頼んだぞ。レディーユノ、任せて。次のディレクトリに着き次第すぐに暗号解読に入るから。多分彼は私に全てを託した。自分の細胞を予見して、あの暗号データの中に今この G ユニバースで起きていることの答えがある。でも私は諦めていないのよ。あなたを助けることもね。新しいディレクトリに無事到着。だいぶ深くまで来たけど、管理システムの場所はまだ特定できないな。さっきの大型モビルアーマーの情報も不明だし、ここまでの情報を整理した方がいいかもね。まずマスター赤メガネの君たちが修正を進めれば奴の計画が完成にっていうのはやっぱ気になるかな。異なるシミュレーション結果で史実を成立させるなんて無茶もあったな。管理システムからの警告がなかった時点でなんかおかしかったよね。ブレイク現象に宇宙世紀のモビルスーツが多すぎる。つまりその歴史から来たユノ姉さんと関わりが深いのも意図されたものなのかも。それぞれの歴史から散逸したデータがそのディレクトリ内に存在しないってオーバーフローも気になるところだね。この辺りハーメス・マーキュリーに聞きたいけど、ユノ姉さんが言ってた彼は人間だって話本当なのかな。そのくせあちこちのミッションでデータ収集して量産型ラトレイヤーの制御プログラムを作ったりしてる。まったく何を考えているのやら。それから一つのミッションに異なる二つの歴史データが同時に存在したこともあったね。三日月くんと神井くん、過去にブレイク現象が起きたミッションに異なる歴史の断片データが入り込むコンフューズドミッションも発生したし、もうどこから手をつけたらいいのかねえ。イノ姉さん、小隊長さん、って、いない。ユノたち、いない。ハロー、置いていかれた。寂しい、悲しい。一人喋りの私はもっと悲しい存在だったよ。愛の手くらい入れてよ先輩。ユノ姉さんと小隊長さんはどこ？本当に私一人？咳をしても一人。ユノ、別室で赤メガネの暗号データ解析中。小隊長も一緒。お邪魔しちゃ悪いかもだけど、進捗の確認はしないとね。プログラマーって人種なんか難しい顔してるだけで本当に仕事してるのか怪しい時あるからね。
それぶっ飛ばされるやつだぞ、さくら。やめておきたまえ。私のメモリー解放用のキーコードに管理システム内の命令コード、そして最後の正体不明のプログラムって？プログラムテオス。今わかるのはこのファイルネームだけよ。テオス、テオス、どういう意味だユゴ？テオス、ギリシャ語で神を意味する言葉よ。神のプログラムという意味かしら。それとも神をプログラムする？ただ管理システムの方で何かが作られているのは間違いないわ。ミッションの中でわかるといいんだけど。ユゴ、ブレイクミッション行くのか？ユゴ、管理システムを見つけるという目的は変わらないし、解析プログラムの終了まではまだかかる。その間にやるべきことをやるってことよ、さくら。イエスさ、姉さん。私の調査によると、このディレクトリのブレイクミッションは3つ。宇宙世紀、アフターコロニー、コズミックイラー。全てこれまで通ったことのある時代、その最後の戦いばかりが集まってる感じだね。今までと違って初めての歴史がないのね。これにも何か意味があるのかしら。今回は私たちの宇宙世紀を含めた3つの戦争の終わりを見届けるミッションなのね。まず宇宙世紀 0087、 1年戦争終結から星の屑作戦を経て起きたティターンズとの内紛、神井くんがたどり着いてしまった道の果て。次にアフターコロニー195年、オペレーションメテオから始まったヒーロくんの最後の任務よね。そしてコズミックイラ73年、ナチュラルとコーディネーターの泥沼の戦争、キラくんが選んだ戦いの行く末。自分たちの時代、宇宙世紀の戦争がどうなるかも知らないのに、別の歴史の終戦を知ることになるのね。まだあるぞユゴ、忘れるな。フューチャーセンチュリー、忘れるな。そうか、前のディレクトリの未来世紀、ガンダムファイト決勝戦もトゥルーミッションが現れなかったわね。それも含めると最後の戦いは4つになるね。まあ未来世紀はもうちょっと先があるんだけど。ともかく小隊長頑張って。今回の修正が終わったら暗号データが新しい道を示してくれるはず。それとサルベージプログラムももう少しで完成するから、そっちはミッションをこなしながら組み上げていくわよ。イノ姉さん、サルベージプログラムってどこから何を引き上げるの？あなたの記憶を解放する以外にもう一人解放すべき人がいる。会えればだけどね。Got a few extra missions here. Oh, the chaos mode, I see. Let's go ahead and level these guys up a bit.See what we got. Okay. All right, hold on to your hats. Let's go on and do this mission here. Level 30. I wonder if my guys can hang it. Well, let's see how well they do. Libra. Hiro くんたちは潜入しているの？わかんないんだよね。爆撃でスキャンもできないし。カエさん、先見てます。ガンタンク、発進よし。アヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン、出るぜ。でも、スイッチで開くはず。
正面のやつを押して。まずは進む。このスイッチ複数の扉と連動してるみたい。こっちが閉じたらあっちが開いて。敵機接近。モビルドールよ小隊長。リーブラ内にはホワイトファング隊。まだ静止ドールだね。もしかしたら、あ、ブレイクイン確認。これは宇宙。ふん、ここがリングか。ガンダムファイト始め。わ、ガンダムファイター。マスターガンダムだよ。ファイターは東方腐敗マスターアジア。ドローンカッシュさんも噂の星翔さん。おのれ、何やつ。こちらはガンダムファイト管理委員会です。東方先生を決勝の地ランタン島へご案内します。誰一人としてここからは逃さん。さすがはガンダムファイト全大会優勝者ね。まだまだ本気出したらもっとすんごいんだから。天と地の霊気を父母とし生まれしいもの、それすなわち流派東方腐敗なり。師匠、その行き着く先は。ふん、このまま勝利を重ね。さあさあ、次の相手は誰。姉さん、乗ってるとこ悪いんだけど、リーブラの状況はやっぱりおかしい。ガンダムチームの所在は不明。停止してるはずの敵モビルドールも稼働中なんだよ。困ったわね。ブレイク現象の大元はどこかしら。弾にあっても平常心忘れることなかれだ。師匠がいてくれるから私も小隊長も頑張れます。今回はこのノリで行くのね。小隊長さん頑張って。By the way, this music might get, like, literally copyrighted, because every time it plays Gundam Wing music related, it's like, slap that copyright on there. But I love Gundam Wing, so usually when the day is over, I have to cut out the copyright. So. As I run into that. You too? Oh boy. どけ！俺の邪魔をするな！やつめ、一体何者だ？ユニコーンガンダムと対を待つバンシーノル。そんなガンダムでどうしてリディ少尉が私たちを攻撃してくるの？ガンダムファイターか。何がファイターだ。ガンダムは敵、それだけだろうが。面白い、受けて立つぞガンダムファイト。レディーゴー。師匠、あのガンダムは私たちの仲間で。仲間だと。みんなグルになりやがって。リディ少尉、ベルリンの時から彼に何が。Hey, gotta break him, buddy. 爪が甘いわ。そんな生半可な攻撃でこのマスターガンダムに傷をつけられると思うんだ。ガンダム、ガンダム。ラプラスの箱の存在が彼をここまで。箱を巡る回せなくても重圧。箱の。ウォー。バンシー、どうして力を貸してくれない。まだ足りないのか。俺はさらに腕を磨くのだな。バンシーのブレイクアウトに成功。師匠、あなたも本来いるべきあの島に戻る時じゃないですか。やはり我らは師弟の縁というもので結ばれているらしいな。なあドモンよ。彼はやっぱりお弟子さんのことを。ブレイク反応はまだまだ残ってるよ。小隊長さん、坂を上がって。上層に何かある。Through that.
gonna guess that we're supposed to go up that one way. スイッチがない。近くにあるはずだよ。小隊長さん、探してみて。肝心な時にかわせるか。あ、スイッチの前に伏兵。ホワイトファングの利用。隠れて襲うとか忍者か。ジャパニーズ忍者、ガンダムの歴史には関係ないでしょ。いやいや、ガンダムファイターの忍者はいるよ。それに宇宙世紀にだって。え、忍者ってそんなにいるものなの。キュッ、突然のブレーキ。今度はガザディーだ。宇宙世紀の忍者ってこれじゃないよね。歴史によっては忍者だったりもするけど、今回はアクシズ軍のモビルスーツだよ。急にブレイク現象が激しくなってきてるような。まだなのか。そこ、これでさっき閉じてた隔壁が開いたかな。ビンゴ、反応ありだよ。小隊長さん、戻ってみよう。うわ、隔壁の先で待ち伏せ。ホワイトファングのモビルドール、さっきの DO に比べたら隠れ方が雑ね。小隊長、突破して。感じ、これはどうだ。そこ当てる。くらえ、ここだ。この野郎、ついっ、うわー、でやー、どっちに、こわい、おい、キュッ、落ちろ。資材庫かな。お宝の匂いがするけど。熱源や胴体反応はないわ、小隊長。待ち伏せじゃないけど、ブレイク現象。これはザフト軍だ。コズミックイラから囲まれた。小隊長さん、無理しないで。このブロックからの離脱も考えてね。ストレイテレア、ダッ、そこだ。デア、これでどうだ。そこだ、くそ、まだいけ。倒れ、この、はい、ついて、行かせろ。タリア、ガーザ、ガー、タリア、ザ、敵の全滅を確認。ブレイク反応もなし。小隊長、お疲れ様。苦労したお立ちに資材はいただいていこう。どっちの隔壁のスイッチだろう。嫌な配置ね。用心して、小隊長。うわ、両方開いた。当然敵機も確認。十字砲火を避けて、小隊長。敵はホワイトファングのモビルドール。遠慮なく撃っちゃって、小隊長さん。どうしてでも撃ち落とす。
全な時に。あれ、ここって戻ってきた？うん、マンシーと戦った場所だけど、奥の隔壁が開いてるね。でもその先の隔壁は閉ざされたままよ。もう一つスイッチを押さないとダメみたいだね。Check to see if I didn't miss anything. I mean, it can't be this one. Is it? 一番奥の隔壁が開いてる。これで先に進めるよ。そろそろリーブラの中枢部ってとこかしらね。Right.アスランズ、インフィニットジャスティス出る。今アスランって、それにガンダムも見覚えある。あれはインフィニットジャスティスだ。前回のミッションでジェネシスを破壊するために自爆したジャスティスガンダムの後継機。援軍か、感謝する。アスラン君、こちらユノ特務総長です。君はあの時の。アスラン君は一刻も早くオーブに合流しなくちゃ。今回も小隊長さんがサポートするよ。君か、今回もよろしく頼む。中枢部まではもう少しのはず。このエリアの撤去を相当してください。了解した。当てるか。これそんな当てる。Enemies way up there. Right. Kawaseru ka? One time.
この先が中枢部だよ。What a mission. We are. Let's see how well I do here. このプレッシャー、あの時の少年か。面白い。あれが隊長機か。ここにハマー様のキメレイ、クリプ2にいなきゃいけないのに、アクシスできる対象、ハマーガーン様。どれほどの覚悟があって戦うのか見せてもらおう。俺たちは誓った、もう二度とあんなことは繰り返させないと。ほう、私に物おじしないとは面白いね。あれ、彼女はアスラン君に違う少年の面影を見てる。師匠とリリー少尉の時と同じところ guys, 植物どもこそこの地球を腐らせる根源なのだよ。力に強制された世界は止めなくてはならない。若いな少年、私はアステロイドベルトで暗く冷たい宇宙を見つめながら何度も生きてきた。その間に地球の愚かな人間たちは何をした。地球再建に奔走するあまり、地球の汚染を顧みず、あろうことか汚染を拡大させてきた。それを許すわけないか。この人アクシズの最小じゃない。第一次ネオジオン戦争の時のハマー様だ。シャア総帥以前の。これほどの力をなぜこんなことにしか使えない。来やすいぞ少年。そんなことをしても何も戻りはしない。子供のセリフは聞けないな。そうか、アスラン君のお父さん、パトリック・パラン、地球を撃とうとした。このコロニー落としは地上に被害を与えるだけではない。その恐怖によって我々の力を、ニュータイプなら私に従うべきだ。そうだよ、受動は明日。ハマーン様のブレイクアウト成功。グリプス2に戻ってくれるといいんだけど。また戦場にいるのか俺は。ということはまだ何かあるんだ、アスラン君に関わるブレイク現象が。 I knew it. I was like, couldn't be that easy. 俺は許しませんよ、ギルを裏切るなんてこと。このようなさまつごとで議長に賛同する人々の思いを無駄にはできない。ザットのプロビデンスガンダム、惜しい。同系機のレジェンドガンダム、乗っているのは。アスラン、ギルを裏切る行為など。え、お互い知ってるの。彼はレイザバレル君、強襲揚陸艦ミネルヴァで一緒だった同僚だよ。じゃあアスラン君は仲間に追われてるの。ギルに敵対する者は誰も許しはしない。やめろ、こんなことをしている場合か。でもこの戦い何か違和感が。お前たちもギルの邪魔をするのか。さくら、ギルバート・デュランダル議長のことよね。そう、デスティニープランのね。三石同盟と同様にアスラン君もそれを否定した。レイ、お前も誰かの考えに縛られる必要なんてないんだ。そんな手は通じない。見苦しいですよアスラン。やっぱりこれアスラン君がザットを脱走した時の戦いだ。状況だけが再現されてるって、さっきのキュベレイと同じ。イエス、このブレイクミッション、ここに来て。ギルを裏切った者にはいつか報いが。議長、はいはい、それがあなたのやり方なのか。俺が彼らを止めてみせる、絶対に。よかった、アスラン君ブレイクアウト。このミッション、とんでもなく複雑なブレイク現象だったわね。初めは何もないと思ってたのに、加速度的にミッションデータがおかしくなったね。最初少し物足りないと思ったりした。バチが当たったのかしら。作戦終了、協力感謝するよ。Alright, level 28. Nice, nice. Woo!
Man, that dance. A lot of Gundams. Alright. And also, I see someone had just recently subscribed here 22 minutes ago. And I'll give that shout out to you. Prince Gibbs. Which I noticed, it didn't even try to pop up here. Giggles, but even though I said the name. Okay, welcome to the channel. And I hope you guys also enjoyed. If you are also new to the channel, welcome, welcome, welcome. I'm so glad to have you guys here with me. So, if you don't know who I am, I'm your friendly neighborhood Lisa Foxy. And I do random gameplays. Sometimes it's games that I've never played in my entire life and I just want to try it myself. Or sometimes it's games that I have played and I want to share it with you guys. So until then, you guys take it easy. Stay safe out there. And I'll see you guys definitely on the next episode. Let me see if I can actually get that YouTube shout out. Hold on, here we go. Maybe? Yeah, there we go. Yes, so indeed. Again, welcome, Prince Gibbs. Thank you for subscribing to my channel after 23 minutes ago. But yeah, and anybody else who's new, again, I will be happy to give you a shout out as well. Even if you say something in the comments. Believe it or not, you are all special to me, so I want you guys to also have people that follow you guys when I give out a shout out to you guys too. So until then, stay safe, peace, and see you guys in the next episode. Bye guys.